はい、皆さんお久しぶりです。いやー、何ヶ月ぶりだよ。釣りをしに来ました。毎年同じことの繰り返しなんですけどね、今日もシーバスチヌをミノで狙っていきたいと思います。よいしょ。
釣れましたと。50ぐらいのシーバスちゃんですね。やったー、一発ですね。最近やってなかったんで、お魚がついとればもう釣れるような感じでした。今日もこんな感じで無事お魚を釣ることができました。それじゃあお疲れ様です。